まあいいや。待て、聞いてない、話聞いてない。ちょ待て待て待て、ちょ外野がな邪魔だな。ちょ外野が一匹ずつ始末するか。ちょ待ってよ、外野が邪魔くせえな。はっ、強っ。おー、よいしょ。めっちゃ雑誌じゃこりゃ。痛かろう、痛かろう。あ、忘れちゃった。うわ。コマンドがあるとは。まさかの。知らんか、知らんし。よし。ショットガン強かったな。ザコ処理は持ってこいや。すごいな、クゼは。この野郎、まだ終わっちゃいねえんだ。ああ、マジ。よこせよ、おら。やばい。お、お。おい、誰だ。立花。脳みそぶちまけろ。いや。やば。嘘やろ。なんだ。キリュウさん。あ、乗って。立花さん。立花。早く。いや、クゼ今のはやばいって。遅くなりました、キリュウさん。あいにく車の運転は得意じゃないんです。しっかり捕まっててください。 あれ立花のシートベルトつけてるじゃん。くそ、逃げよう。おお、すげえ。くそ。いや、クゼやばいでしょ。今度はこいつか？今のはシャレにならんで。交通事故やで。つか、どんだけタフなん？堂島組の締め付けで、うちの情報網も動きが鈍っていましてね。うん、なかなか、あなたの状況がつかめず。あ、小田さん。小田も仲間だよね。小田さんに知らせる暇もありませんでした。おかげで自分で慣れない運転をする羽目に。あんたにも苦手なもんがあったんだな。苦手というか、いわゆるペーパードライバーっていうやつです。緊張した。なんか可愛いな。おかげで助かった。あんたが来なけりゃ、うん、俺はあそこで終わっていた。もろにバット食らってたよな。俺は甘かった、うん、自分はもっと強い人間だと思ってたんだ。だからどんなに突っ走ったところで、そのケツは全部自分で取れるつもりでいた。それが今じゃ、俺が近くにいるだけで周りの人間が危険にさらされる。俺を
守ろうとしてくれた人たちがな。セレナのママ、風間のおやさん、ニシキ、それにあんたも。結局俺は、たくさんの人間に守られていただけだった。それに気づかずにいたツケが、今になって回ってきたらしい。バカだった。私があなたなら、そんなことは気にしません。私はね、キリュウさん、自分の周りにいる人間は全て利用すればいいと思っています。私の育ってきた環境では誰もがそうしていました。そうでなければ生き残れないし、のし上がっていくこともできません。金でも何でも使っていかに周りの人間を利用するかだけを考えるんです。これはあなたのようなアマちゃんには遠い世界の話でしょうけどね。なら、さっき俺を助けに来たのも俺を利用するためってことか。そうなりますね。あんた、何が言いたいんだ？私は、人を利用してきた結果として、金と力を持つようになりました。どうも私には、その方面の才能があったようです。ただし、あなたと違って私には、私のために命を張るような仲間はいません。私の周りにいる人間もまた、私のことを利用しているだけです。あなたが自分をバカと言うなら、私もいくらか、そんなバカになりたかったと思います。立花。あなたを守ってくれる人たちは、あなたが自分の損得で動く人間でないことを知っている。その上、あなたは一度こうと決めた相手をバカみたいに命がけで信じることができる。そんな人間は特に今みたいな時代めったにいるもんじゃありません。残念ながら、私はまだ、あなたのために自分の命までは張れません。ただ、あなたを信じて、私の命を、託すことはできます。立花。今のは、シラフで言うことじゃなかったかもしれませんね。よかったら一杯おごる。めっちゃいい人。後にしましょう。この車はここで乗り捨てます。うん。うわ、やっぱ追っ手が来たか。あの車は敵じゃ。あ、小田さんかな。あ、小田さんっぽい。小田、この町にもわずかですが登場界の力が及ばない場所があります。これからそこへご案内します。どうかしたのか。おい、橘。社長、しっかりしてください。社長。何かの病か、まさか。
大包囲網をクリアしました。はい。6000万。男の値段ですかね。10章ですよ、10章。何章まであるんだろう。何の、なんか病気だろうな。大丈夫なのか、立花は。とりあえずはね、ここだけの話、社長は随分前から腎臓をやられてんだ。このことは立花不動産でも俺しか知らない。病気ってことか。昔社長が腕をなくした時、輸血するまでにだいぶ手間取ってな。それで腎臓がうまいこと動かなくなった。社長の腕を落としたのは、その頃敵対してた中国人マフィアどもでね。もちろん落とし前は俺がつけといた。仇の話には聞こえねえな。昔のことだ。俺らはその頃まだ不動産屋でもないゴロつきでさ。でもそれ以来、社長は一日おきに人工透析を受けなきゃなんなくなった。こいつをやらねえと社長は死んじまうんだ。立花はそんな体で登場会を敵に回してきたのか。この人は体がこんなんじゃなけりゃ全部一人でこなしちまう。腎臓のことがなきゃ多分立花不動産って組織も俺やあんたさえ必要なかったろうな。ああ。それで、これからどうする？全部社長が目覚ましたからのことだ。うん、安心しな。ここはカムロ町の中で唯一登場界の目が届かない場所でね。アジア街って呼ばれている。アジア街？聞いたことないか？ある。アジア街？この界隈に住んでんのは、アジア系の外国人だ。堂島組から身を隠すにはうってつけの場所だよ。あんたらはそんなとこにも顔が利くのか。俺も社長も日本人じゃないからな。あ、そうなん。え？俺たちはもともと在日中国マフィアだ。だからここも闇医者だよ。真っ当な病院にはかからねえからな。出身はマフィアか、初めて聞くな。別に隠してたわけじゃない。ただ今まで立花不動産が登場会に尻尾つかませなかったのもこのアジア街って聖域があったからだ。この辺りの店はマフィアたちにみかじめ納めてでさ、外国人同士つつましくやっている。そうやってる分には登場会もアジア街を黙認するとさ。じゃあここに俺らが出入りしていると知れば、アジア街は登場界の怒りを買うってことか。まず間違いなくな。けどうちはここの顔役にリスク以上の金を払ってる。誰だ？さっき言った顔役の使いだ。うん。陈先生在叫你，要你把那日本人也带去。知道了。何か問題か？あんたの扱いについて顔役と話をつけなきゃならない。うん。ただあまり歓迎ムードじゃねえようだ。このビルの近くに中華の店がある。あんたにも一緒に来てもらうぞ。行こう。アジア街か。コウモリの入れ墨入ってら。マジ？繋がった。ここで。マジか。
どういうことだ。顔役のところに向かうが、勝手に変なところを歩き回るなよ。うろちょろしてると面倒なことになるからな。はい、さあ行くか。行きます。マップどうなってんの。これがアジア街か。セーブポイントあるな。ちょっと一回ここで切るのもありだな。アジア街の外は今頃道島組の連中が目を光らせてる。ここにいればまず安全のはずだ。フラグにしか聞こえない、ね、きっちり筋を通せってことなんだろう、多分な。おい、ウェイティエ。はい、続きからやっていきます。道島組の連中が目を光らせてる。ここにいればまず安全のはずだ。本当か。きっちり筋を通せってことなんだろう。大丈夫か。多分な。絶対これさ、フラグじゃん。絶対ヤクザ侵入してくるよ。そんな未来しか見えないんだけど、大丈夫ですか小田さん。しのぎもやりたいな。ポケサーもやらないと。なんかヘリの音聞こえない？こんなとこあんだ。はい、ここだ。お前も入ってくれ。了解。ん？誰かいるぞ。おお、なんかこいつも敵になりそうだな。なんかそんな気しかしないんだけど。チェン・シュンさん、ジェイ・ウォー・クーレン、スー・ルーベン・レン、ニブ・ザイ・ヨン・ルーベン・イウバ。わからん。こちらはアジア外の顔役で、チンさん。チンさん、こちらが。キリュウ・カズマ。キリュウ・カズマさんだね。元道島組。あれ、日本語喋れるんじゃん。陳先生は在日華僑に3人いる長老の一人だ。立花不動産の情報網にはこの方のネットワークも大きなウェイトを占めている。アジア外に来るのは初めてだろう。狭くみすぼらしい場所だ。大したお構いもできず申し訳ない。こういう狭いとこ好きですよ。とはいえ、これでも我々は以前このカムロ町でヤクザとも肩を並べていたんだよ。しかしそれをあなたのボス堂島宗平や風間慎太郎が力で押さえつけた。女子供含め多くの血が流され、やがて我々は地下に押し込められた。キリュウはその頃まだ堂島組にいませんでした。無論承知している。ただの世間話だよ。失礼しました。その後力を失った我々は時代とともに日本人の金回りが良くなるのをずっと横目に見ていた。この狭いアジア街の中でね。小田さん、そちらの客人はアジア外に歓迎できんよ。ダメか。その人はあの堂島や警察にも追われているね。ここにかくまえば災いの種になる。だよな。それを言えば俺や社長も登場会に追われる身です。アジア外は同胞を見捨てることはしない。だが桐生さんは日本人のヤクザだ、それなのに立花不動産はこの件我々に対して事前に話を通してもいない。突発的なことでやむを得ませんでした。ですがここを追い出されれば桐生は堂島組に殺されます。それでも我々は別に困らない。そうだよな。待ってください。立花不動産からの上がりはアジア街にとってもでかいはずです。今までうちとアジア街はいい取引をしてきました。その上でのたってのお願いです。取引は対等なものだった。こちらも金に見合うだけの情報は提供してきたはずだよ。あんた方に借りはない。承知しています。ならこの件については別に金を用意します。私の顔に金をくれとでも書いてあるか。
じゃあ他に何が必要です？言ってください。やめなさい。あ、礼儀を忘れて交渉はできませんよ、小田さん。社長大丈夫？立花、あんたもういいのか？陳さん、お騒がせしています。うん、小田さん、陳さんは一度下した決断を変える方じゃありません。私たちもアジア外にいる以上、そのことをわきまえておくべきです。ここに桐生さんをかくまうことはできません。でも社長。小田、もういい。事情はよくわかった、うん、俺はよそに行く。帰る前にお茶を一杯どうだね？そのくらいはここにいても構わんよ。いえ、うん、お気遣いなく。どうする？とりあえずまた外出ないといけないね。すみません、桐生さん。私もあの陳さんがここまで堂島組を恐れているとは思っていませんでした。うん、風間のおやっさんも言ってた。何年か前、堂島組は外国人のしのぎを奪って大きくなったって聞いている。その時かなりの血が流れたらしい。ああ、俺たちはその頃まだ神室町にいなかった。それで陳さんとの間に温度差があったようだ。いいんだ、俺はここを出る。また連絡してくれ。それなら西公園で身を隠すのが良いかと。ここほど安全とは言いませんが。西公園？ホームレスのたまり場になっています。あそこなら堂島組もすぐに桐生さんを見つけられはしないでしょう。あれ、闘技場があるところ、もしかして。わかった。それにしても今は逃げ回るので手一杯だな。空の一坪の方はどうなってる？持ち主を抑えるって話だったはずだ。ええ、でもその話はまた後で。西公園に行ったら今夜だけはそこでしのいでください。明日迎えに上がります。この寒空に野宿か。かける言葉が見つかりません。ならあんたも一緒にどうだ？今二人でいるのは目立ちます。それに私は明日のために少し準備がありますから。準備？何だ？大したことじゃありません。そっか、それじゃあ明日だな。ええ、それではまた。なんとか堂島組に見つからないように気をつけてください。いや、絶対見つかる。分かってる。しのげる自信がねえわ。うん、とりあえず行ってみるか。西公園へ向かえ。あ、ちょっと今どうだったかな。あ、ちょっときついな。いい、仕方ないな。黙って出さんか。邪魔だ。ありがとう。よし。いや、カツアゲくんの時のためにやらないとな。あ、そうだ、ちょっと修行しよう。修行。だいぶ強くなったからな。ん？ああ、はい。1万円なんてへでもないね。倒してみろや。
ダウンしなければいいのか。はい。もう覚えてないな。うん。あ、じゃあひたすら避ける感じやな。あ、狭いな。危ないな。これむずいね。おい。おい。おいおいおい。はい。これで OK かな。よし。当たらねえ。はい。お疲れ様でした。これを続ける感じかな。ああ。うん。うん。ギリギリで避ける。15,000円ね。次は10万円。あ、10万円はもう余裕っすよ。ん？ああ。これも避ける感じかな、また。これは食らっても大丈夫なのか。ダウンかノックアウト。ん？食らっても大丈夫って感じやな。じゃあ60秒間逃げ切れ。うわー、めっちゃワクワクする。はい、おい、せやー、おお、おい、てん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 、オッケー。こういう感じか。当たらねえ、はい、なんてやつだ。残念だったな。ああ、うん、ウィービング、やるぜ。100万円か。やばそうなやつ来るんじゃないか。
わあ、デブやつ来た。面積でけえ。ダウンノックアウト。オッケーね。じゃあダメージ食らっても大丈夫なやつだな。どういう感じ？ガタイにしは結構早そうだなこいつ。人が多くて人が邪魔してくる。見づらい。危ね。早いね。ほいほい、距離ちょっと取って、オッケー。クラぐらいだったらいいんだな。く、当たらねえ。はい。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ああ、もう一度ガード、フロートリーガード、立て直し、距離取る。150万円バック。50万はでかいな。ああ、1000万円。来ねえな。うん。そうですかね。ん？来ただよ。来ただよ。え？おい。おい。日本刀はやばい。カブさん、妖刀だと？どうだかな。な、なになに、もう何枚ダブされたんだけど。おりゃ、危ないな、本当に。おりゃおりゃっていう。えい、おりゃ、おりゃおりゃおりゃ、これが妖刀の力か。あ？そんなんで俺にかなうと思っているのか貴様。ふざけるのも大概にしろ。あー、あー、はいはいはい。おっと危ねえ。わあ、
長い、3秒が長い。よし、きちい。難しい。砂漠、うん、カウンタースウェイ。1億か。あ、鍛えないといけないの。これか。1億か。はい、1億ってでかいぞ。あ、あんたら、うん、私の武器。え、はい、何使うの？飛び道具はやめてよ。ノックアウトね。甘い。何出してくんの？いや、飛び道具じゃん。ほら、拳銃使ってるよ。こんなん食らったら、一発ノックアウト。ガードできねえしな。おい。これって巻きイベ？そういうわけじゃないか。何？顔文字。おお。大丈夫だったのこれ。まあ1億だからな。
ら。うわ。うわ。強かった。これで良かったんだ。うん。いや。本当最後ダメだったけど大丈夫ですか？これでいいんだ。これでいいんだな。わかった。了解。じゃあ次は壊し屋のやつやっていこうかな。